懐かしい。これ何？あ、サンズグッドだ。サンズグッドじゃん。おじさんの言い方だったはいはいはいこれじゃないの。なんか無音でやばいやばいやばいないです。買ってないです。そう。じゃあ、銀馬。ババわ、あそこいい、見て。そう、あそこすごいですやばい、でも嬉しい次の行き越しはおやめください。わかるお互いにマナーを守り、会場を汚さないようご協力をお願いいたします。ご来場の皆様に禁煙のお願いです。以上、サルー84社の提供でお送りいたします。イエーイ大型ミュージックスター会議へご協賛いただきました共同動画ですスポンサー各社のご支
ザフューチャー未来へ打ち上げ開始でございます。係啊，整3尺有差唔多喺嗰邊。
大型40万尺玉100連発空を見上げてごらん。皆さん大きな声でカウントダウンをお願いします。5、4、3、2、打ち上げ開始でございます。
ペットボトル。これポンって置いていいの？いいんじゃないかな。まあいいよね。わあ、ちょっと待って。割り